愛するあなたのモットーがですね。はい。よく知らないよね。皆さんフォルクロールって音楽どうですか？聞いたことあるよって方拍手。ありがとうございます。アンデス地方とかね、そちら南米のね、音楽なんですけれど、そんなのねやってますので、どうぞごゆっくりと聴いていってください。ワンちゃん大丈夫ですかね？大きい音で大丈夫ですか？次はちょっと静かな曲に、ね、なりますけれど、草吹の家っていう曲ですね。少しちょっと静かなちょっと物悲しいフォルクローレ結構全般的に陽気な曲も多いんですけど、結構暗い曲はずっとドーンと暗いんですね。なかなか悲しい歴史があるようで、またお願いします。光源流はですね、実際撮影とかでも使われたぐらい、結構有名ですね。実は初代ウルトラマンがですね、出た写真だったとして名前はですね、怪獣ヒドラという
草吹きの家でしたね。ちょっとね重苦しいような感じの曲なんですけど、次もちょっとね重い曲なんですけどですね。フォルクローレっていうのは結構陽気な曲も多いんですけど、暗い曲が多いって話をさっきしたんですが、南米の方の奴隷の時代にこう育った音楽なんですね。南米って現地の、インディオの人たちがいるんですけれども、スペインとかポルトガルの方からこうバーッと、主にスペインの方かな、入ってきて植民地になっちゃった悲しい時代があって、そこで奴隷でコーヒー畑だとか金山銅山みたいなところでこう何百万人という人がやっぱ亡くなっていったそうなんですね。そういう悲しい歴史の中で育ったのなので、心の叫びのようなアメリカではソウルみたいなね曲なのかなと思っています。私たちはちょっとその辺わからないですけど、その辺の曲が楽しみです。じゃあ次はリャキルナっていう曲ですね。悲しい人っていうやっぱりちょっと物悲しい曲ですけど聴いてください。「
とこうケーナっていう縦笛と3本にあって楽器のこういい響きを聴いてもらうためにちょっと2曲おとなしいやつやりましたけど、後半4曲割とこう賑やかな曲ありますので、もうちょっとお付き合いください。はい、次の曲はですね、ちょっと、賑やかな曲で小学校の音楽の教科書なんかにも出てます、マリポーサ蝶々という曲なんですけれど、ここで皆様にですね一緒に手拍子とか、あと足踏みですね、ちょっと一緒にやれたら楽しい曲になるかなと思うんですけれど、ちょっと練習皆さんしてみましょうか。よろしいですか、手拍子の練習。はい、途中でコンラスマーノスというところで、コンラスマーノスパンパンパンマノスでですね、コンラスマーノス123、コンロスターコスかかとですね、123っていうのがあるんで、コンラスマーノスパンパンパン、コンロスターコス123っていうところでご協力ください。2回出てきますんで、よろしくお願いします。紫外線は消してほしい。でもなんか食べちゃうんですね、これ。なんか食べ
けちゃって外だけ残るので楽器にしたりとか、今向こうでチューニングしてるチャランゴももともとボディはこれだったんですね。似たような形をしてるという。向こうに普通にいるんですがね、野良アルマジロ、いやわかんないですけど、それがお家に来ると幸せなんですよ。知りませんでした。ちなみに太郎君といってうちの6番目のメンバーと言われてますけどもね。はい、次今はマリポーサーという曲なんですけど、今度はワイアイアイっていう曲です。途中でワイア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 イっていう曲があるんですけど、スペインの人に占領されちゃって現地の人が自分の言葉を喋られないのでワイアイアイってこっちで言えばハミングみたいなもんだと思うんですね。でそれで歌ってるっていうちょっと悲しい曲、歴史がある曲だと聞いてます。ワイアイアイです。でいきます。お願いします。
また面白い楽器が出てきたんですけど、途中これ使ってたんですけど、レインスピックっていうんですね。なんとなくこう雨音が打つような感じがしませんかね。サボテンの種を抜いて逆側に刺して、中になんか小石とかをつけてるのかな。でなんかこう針に当たりながらちょっとずつ落ちていくっていう音が雨乞いの儀式に使っていたそうです。もともとは今楽器として使ってますね。こちらシャボテン公園さんでも販売しておりますので、もしよろしかったらご覧ください。トゲがいっぱいついてるから気をつけてください。非常にいい音です。冗談です。冗談ですね。あとこれがチャフチャスと言います。チャフチャスという音がするんでチャフチャスと言います。これヤギさんの爪なんですね。コロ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 落ちたのを拾い集めて、楽器にしていると。こういう白ヤギさんがいて、黒ヤギさんがいるということですね。白ヤギさんの手紙をこっちが食べたという歌が昔ありましたけど、今の若い人は分かりませんね。チャフチャスです。でこの楽器はチャラ男が弾いているので、チャランゴと申します。チャラ男さんです。大きさちょうどウクレレみたいで、後ろはマンドリみたいです。さっき説明がありましたけど、アルマジロの甲羅をね貼ってある今でもあります。もうワシントン条約でなかなかちょっと入ってこないんですけどね。これ10本貼ってあるんですよ。で2本ずつ5コースになってるんですね。こんな音がします。これ狂ってるんですよ。何度もチューニングするんですけどね、風がさっと吹くだけで、音が全然感じるんですよ。ちょっとね狂ってます。申し訳ありません。弦楽器の最後はですね、これは普通のクラシックギターで多分このいろんな楽器がある中で一番ね分かりやすいかと思うんですけれど、ごく普通のクラシックギターです。安いものは1万円ぐらいからね、高いものは200万300万もありますけれど、さてこれはいくらでしょう。クラシックギターでした。はい、じゃあそんなところで次最後の曲じゃないね。じゃないですね。ラスト2曲ですね。ジョアンド・シェフェっていう曲なんですけど、曲を聴くとなんか聞いたことあるかなっていう人が多いと思います。十数年前にバブルの頃にランバダっていう名前で日本でも流行ったんですね、セクシーな踊りが。その曲の原曲になった曲です。ジョアンド・シェフェっていう曲なんですけど、どうやらもともと南米なんですけど、ヨーロッパのグループが盗作したと言われてます。で意外に売れちゃったもんで問題になっちゃったっていう話らしいですね。ジョアンド・シェフェです。「
放題もついてます。日本語の歌詞もついてるんですね。本当に原曲についてたんだ結構カルカス原曲についてるのかな。カルカスっていうグループなんですけど、実はボリビアのグループなんですけど、日本人がメンバーにいたりとか、日本には非常に馴染みのあるグループなんですね。なのでボリビアの曲なんだけど、もともと日本語の歌詞がついてたっていう曲です。向こうで言えば、日本で言えばサザンみたいな位置づけのグループですよね。若者にも非常に人気があるグループです。さて今日の第1回目のステージ、最後の曲になったんですけど、おそらくフォルクローレの中ではこれが一番有名じゃないかなという曲です。コンドルは飛んでいく、エルコンドルパサ。1980年代ぐらいかな、サイモンとガーファンクルで有名になった曲です。もともとが原曲で1910年だか1900年初め頃かなの曲だそうです。コンドルが飛んでいく、エルコンドルパサをお聴きください。ごめんね。余計なこと言いました。仕切り直しでございます。
14時からまたここでやります。途中園内でやる時もあると思いますのでよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。